主イエスの恵みにより頼んで、我が悲しみは消え去り、ありがとうございます。いつも隣人を愛し、あなたがもらったものをただであげなさい。主イエスに主の御前で静まって、あなたの心を注ぎ出しました。いつもあなたを守ってくださる、ご覧くださる主が恵みをくださる。主と共に歩まば新しい命があふれる。主イエスを慕い求める者の前には誠の光が照らされる。主イエスの御前に静まり、あなたの心を注ぎ出した。いつも隠れたところでご覧になられる主、大いなる恵みを与えてくださる。主イエスの御前に静まってあなたの心を注ぎ出した。いつも隠れたところでご覧になる主が大いなる恵みを与えてくださる。天の父様、今日もこの礼拝を感謝します。主の御前に進みゆき、御言葉を慕い求め、礼拝の場所に進ませてくださり感謝します。神様の尊いその品性が、ご性質が私たちの人生を覆ってくださり、御言葉を持って今日一日も主にあって勝利を収める一日でありますように、神の国が来ますように、主が私の一日の生活に共にいてください。感謝を持ってイエス・キリストの皆でお祈りします。御国が望むとき、主が臨在されるとき、礼拝が回復され、奇跡は起こります。全能なる主、永遠に力ある統治者、自由が宣言され、主の民が立ち返る。神の国が来ますように。
栄光と尊厳と力と威厳、驚くべき愛の奇跡を行う神様、今ここに来てください。神の国が望むとき、神様が主が臨在されるとき、礼拝が回復され、奇跡は起こります。全能なる主、永遠に力ある統治者、自由が宣言され、主の民が立ち返る。神の国が来ますように、栄光と尊厳と力と威厳、驚く愛の奇跡をもたらす神様、今ここに来てください。神の国が来ますように、栄光と尊厳と力と威厳、驚く愛の奇跡をもたらす、起こさせる神様、今ここに来てください。主の偉大さを叫び宣言します。万軍の王なる主よ、今来てください。主は偉大で糸高き方、その方を叫んで宣言します。万軍の王、主なる神様、今来てください。神の国が来ますように、神の国が来ますように、栄光と尊厳と力と威厳、驚く愛の奇跡を起こす、もたらす神様、主よ、今ここに来てください。神の国と御心が私の歩みの中に望まれますように、主を知ることを、主だけ見上げることを願います。清く生きる力と恐れのない信仰を与えてくださる主、我が神、完全な愛を
賛美します。神の国と御心が私の歩みの中に望まれますように。主を知ることを、主だけ見上げることを願います。清く生きる力と恐れのない信仰を与えてくださる主、我が神、完全な愛、賛美します。十字架で十字架その十字架の影のもとに私の命があります。十字架のその足元に私の命があります。両手を高く上げて十字架を賛美しましょう。十字架、その十字架のもとに私の望みがあり、十字架の影のもとに私の命がある。十字架、その命の中に力があります。天のお父様、礼拝を捧げることが嬉しいです。今日の礼拝の中でその十字架の力を体験させてください。十字架の力により信徒たちがもう一度立ち上がれますように、神様の御言葉が私のただ中で望まれますように。宣教師からの御言葉が宣言されるとき、みんながアーメンを持って受け取り、主がくださるその大至上命令を全うできる民族となり、教会となり、信徒となるように助けてください。私たちが共に祈りましょう。共に祈りましょう。天のお父様、主は生きておられ、私たちのただ中で働いておられます。主が私たちに御言葉をくださり、この御言葉が私たちのただ中で望まれますように、御言葉通りになりますように。その歴史の中での宣言たちと、まだその教会を立ててくださいました聖霊様の導きに感謝と賛美を捧げます。今日も主の御前で礼拝を捧げることがなんと嬉しいことでしょう。主を新しくしてください。私の霊が生き返りますように、聖霊様が私の心を導いてください。また30倍、60倍、100倍と実を結ぶ朝となるように主をお許しください。心の中が奥深い心から叫ぶその祈りを主を聞いてください。主に礼拝を捧げられるようにしてくださいました。主よ、囚われ身が自由を得るようになさせてください。また主よ、囚われているその一人が力を得ることができますように、御言葉を信じます。働いてください。聖なる天のお父様、荒野で道が、また砂漠で花が咲く、その神様の力をが体験できる今日一日でありますように、天のお父様、心を開きます。私たちの霊を生き返らせてください。宣教師たちを宣教師を通して今日も御言葉をくださいます。すべての教会が主に用いられる、また
そのこの大使命命令を全うできるように祝福してください。福音の望みの力がすべての信徒たちに豊かに望まれますように、イエス・キリストの皆でお祈りします。ハレルヤ。90日の蒼天の祈りに来られた皆様、祝福します。CGN テレビや YouTube、また Zoom を通して礼拝を捧げておられる皆様、歓迎します。また海外から遠くからまた来られた宣教師たち愛します。またそこにいられる宣教師たち愛します。祝福します。今日私について自分を祝福します。我が魂を生き返りますように。我が魂を望みの福音をしっかりつかみなさい。じゃあ我が魂を望みの福音の奇跡を体験しなさい。このような道からを体験できる皆様でありますように。今日共に御言葉を見ましょう。ヨハネの福音書6章5節から13、ヨハネの福音書6章5節から13節ともに見ていきましょう。お読みしましょう。イエスは目を開けて大勢の群衆がご自分の方に来るのを見てピリポに言われた。どこからパンを買ってきてこの人たちに食べさせようか。イエスはこう言われたのはピリポを試すためであった。ご自分が何をしようとしているかを知っておられた。ピリポはイエスに答えた。一人一人が少しずつ取るにしても200デナリのパンでは足りません。弟子の一人シモン・ペテルの兄弟アンデレがイエスに言った。ここに大麦パン5つと魚2匹を持っている少年がいます。でもこんなに大勢の人々ではそれが何になるでしょう。イエスは言われた。人々を座らせなさい。その場所には草がたくさんあったので男たちは座った。その数はおよそ5000人であった。そうしてイエスはパンを取り感謝の祈りを捧げてから座っている人々たちに分け与えられた。魚も同じようにして彼らが望むだけ与えられた。彼らが十分食べた時、イエスは弟子たちに言われた。一つも無駄にならないように余ったパン切れを集めなさい。共にそこで彼らが集めると大麦のパン5つを食べて余ったパン切れで12カゴがいっぱいになった。イゼフン先生が命の分かち合い、それについてまたちょっと証しをしてくださった後、ハン・ジョングク宣教師が今日は御言葉を取り継いでくださいます。5つのパンと人気の方ですね。ハレルヤ。毎日皆様の献血を通して奇跡をつないでいます。今日も今まで献血された方々の証いくつかを分かち合いたいと思います。今年最初の命の分かち合いに奇跡に参加できたことを感謝します。命の分かち合いの奇跡に加わりました。いつでも献血できると思いましたからいつでもできるものではなかったです。できたことを感謝します。で、私が住んでいるところは献血の家がありませんので、また違う地域にまで行って献血をしました。小さな献血ですけど、イエス・キリストの命が伝わり、回復し、また救われますように願っております。イエス様が血を流して私を救い出してくださいました。私のその流れる血を見てイエス・キリストの愛の血が流れました。私の中にも今まで健康を守ってくださいました。また次も参加したいと願っており、また健康を保ちたいと管理したいと願っております。90日の奇跡の恵みのただ中で娘と父が献血をされました。私は16歳になって初めて献血をします。2
月後にまだしましょうと父と娘が約束しました。命が地にあることを私たちはイエス・キリストの十字架の死傷によって生きをしていることを知りました。この小さな分かち合いをもって回復されるその命が永遠の命を保つようにって祈ります。命の分かち合いの奇跡に参加し、強い感動がありました。本当に短い時間でしたけど、心が満たされ、イエス・キリストの愛を感じられました。全部紹介したいんですけど、まだできない、まだ喜び持って献血されている皆様に感謝を捧げます。私が読んであげないんですけど、読んであげなかったんですけど、献血しに行くと信徒たちがたくさん献血、教会の信徒たちが来ますよと、この15の教会が共にここに加わったそうです。血による分かち合いで、献血の家でも多くの信徒たちが話し合ってるんですけど、みんなが教会の信徒たちだということを献血センターで聞いていますね。ですから共に分かち合えるこの良い働きを始められた主に感謝を捧げます。今日の御言葉続けて2週間のこの2週間、宣教師たちが御言葉を取り継いでくださいます。うちの教会で送られた宣教師たちのその尊い働きなんですね。今日はハン・ジョング宣教師、韓国の宣教師ですけど、その宣教を現地で終えて、まだ韓国の韓国世界宣教協議会の事務総長をやっていらっしゃいます。選挙に対する戦略家でもおられますね。先生が私の2匹の魚と5つのパンの奇跡という、私の2匹の魚と奇跡という、2匹の魚と5つのパンに対する奇跡というタイトルで御言葉を取り継いでくださいます。90日の奇跡が毎日争点が皆様の生活の中で適用され、皆様も奇跡を体験できるように祝福します。私はインドネシアに行く前に奇跡ということを特別に病を癒す、騙したり、また献身、また特別な賜物を持っていらっしゃる方がするべきことだと、その奇跡についてそう思っていました。実際に大学1年生の時、イエス・キリストを私の神として私の主だと受け入れましたけど、その時、また私もいろんなことを宣教地にも行ったりしましたけど、宣教地インドネシアに着いた時、いろんなことを体験しました。でその中で一つですけど、インドネシアにある大学で経済学を教えました。であるその教授が、一人の教授が食中毒になってもう死にそうになっていたんですね。で私に誰かが会いに来ました。ハン先生、あなたは牧師でしょ。ですから私の今同僚の誰々教授が今死にそうです。その人が死にそうなので、あなたが最後に祈りをちょっとしてほしいと、私にそのような要請に私に来ました。で車が用意されてあって、またその教授と私が共に乗ったんですね、車で。で私は本当に茨の道を歩むような針の座布団に座ったような感じでした。なぜ急に言われたから、神様、私が癒しの賜物をくださいと祈った時は主は答えてくださいませんでした。なのに今なぜですかと私は、あなたのしもべが、あなたのしもべのメンツが台無しになったらあなたは大丈夫でしょう
か、あなたの御顔は大丈夫でしょうかと言いました。しかし私はしばらく私の堅くなな心、私が本当にもう耐えられないからこんな祈りするでしょって神様にちょっと悔い改めました。そして担当のお医者さんに会って病院行って、もう望みがないと言われたんですね。で本当に死体安置するところに行きそうになりました。そして車に乗せでその人がもう死体安置室に行きそうになったんですね。でそこでもう死んだっていう感じで死人はすごく重く感じるんですね。私ここ手を入れてみました。で私は父のその亡骸に会ったことある、触ったことあるので重いのが分かります。で顔にかぶせてある白い布を私が取りました。その時私はみんな祈りましょうとインドネシアの言葉で言いました。そして私が生まれてあんなに切実に祈ったことはなかったんですね。切実に3分イエス・キリストの皆でお祈りしますとインドネシア語で最後に言いました。3分間切実に祈ったとアーメンと言ったら同僚教授たち横になっていったその教授が目を開けたんです。でその部屋の中にある単性というでしょうか、私は正直にこう思いました。私があんまりでかい声を出したのか、奇跡の瞬間を私は信じられないそのような瞬間でした。奇跡が起こったのに病院が大変大騒ぎになりました。学校にも噂になり、それから奇跡の男に奇跡の勇者になって多くの人々が私に会いに来てくださったんですね。そしてたくさん祈りました。で今日2匹の魚と5つのパンの奇跡で2匹の魚と5つのパンの奇跡について考えてみましょう。これが私たちの中に宣言されているか。アラノで5000人くらいの人々、まだ周りにいる家もない、周りには家も何も店もないところでイエス様が弟子たちに質問します。この多くの人々をどうやって食べさせようかって言います。神様が私たちを守るのは神様が単独的に働くんですね。人間の協力などいらないんですね。しかし救われた後、キリストの人生は神様と共に歩む共同作業が始まります。宣教が入り、救済が入り、また神様が私たちを愛してくださったんですね。愛なる神様が私たちを愛してくださいました。その愛の実践というのは一番その例はイエス様でしたね。イエス様ご自身がこの奇跡があることをいろいろと見せてくださった後にアラノで今どのようにアラノでなぜこのように質問したのでしょう。これはテストなんですね。皆様の生活においても神様の心テスト的な質問があります。難しい状況になればなるほどそのようなテストの質問がありますね。救済と愛とまだ宣教を私たちはしていますね。皆様の答えが皆様が OK を出さなければ反応しなければ神様は動かないということですね。しかし神様は力があります。しかし皆様が共に一緒にこの働きをしたいというこういうことを願っておられるということです。これ3つがありますけど、多くの群れ、大勢の群衆はイエス様がいろんな奇跡を行うことを見てついてきた人たちですね。でこのアラノに来ているのも神様イエス様の奇跡をまだ見上げてここに来ているんですね。で多くの人々が集まってきました。でそこでもっともっと多くの奇跡を行おうとで多くの人々はそのように今金が出てこいって言ったら金が出てくるような棚からボタン持ちごっ
じるようなそのようなことを願っていますけど、私たちがイエス・キリストを信じる信仰は必要です。イエス・キリストを救われるためには信仰が必要です。しかしその後成熟した私たちが成果していくには信仰プラス小さな行い、また神様の声に反応が必要です。まだ今日の本文でのさっき1つ目は大勢の君主でしょ。次今はピリポの話です。ピリポはいくらいくら計算しますね。いくらいくら計算をしました。でみんなが食べさせるとしても200デナリ、つまり2000万ぐらい必要な2000万ウォンだから200万円ぐらい必要な状況で主が食べさせることができないという計算が出ましたね。でこれがこのピリポの話が 100% 間違っているとは言えませんけど、イエス・キリストの弟子の中でアンデレがこう言いました。その無理の中で小さな少年が持っていた、多分このお母さんが小さな少年のお母さんがお弁当としてもたらせた2匹の魚と5つのパンだったのでしょう。それをアンデレが持ってきました。これがその少年が持っていた2匹の魚と5つのパンで、私が持っている2匹の魚と5つのパンがあります。私たちは多くの人々が今コロナ禍によって今全体的に世界的に危機ですね。環境の問題もあります。地球上の飢餓の問題も絶え間なく起こっています。経済の発展症で私が経済の発展のために4年間教えたんですけど、この貧しさの問題は多くの国が持っていて、また自分のほとんどの国は国の GDP の総生産の何%かを貧しい国に援助を送るんですね。助けます。しかし私たちの学者たちの分析では100万ドル300万ドル持ってきても足りないんです。今日のクリスチャンたちも多くの救済活動をします。しかし私たちがこのように救済も必要ですけど、彼が持っている2匹の魚と5つのパンは何かを探す、その弟子アンデレの繊細さが必要です。その人が持っている2匹の魚と5つのパン、それは何かと、それによってアンデレはその5つのパンと2匹の魚で新しい可能性を見出しました。そしてイエス様はみんなお腹いっぱい食べさせて、残りのパンがいっぱい残ったっていう12が残ったっていう本文ですね。で世界を見ると皆さん今世界選挙について皆様はどう思われますか。2000年の間世界選挙はずっと続いてきました。今ばっかりじゃないですね。2000年間続いてきた世界選挙です。である方がその引退する前に発表した結果があるんですけど、この予定の 33.5% 以上のクリスチャンは超えないだろうという結論を出した先生がいらっしゃいます。なぜあんなにも一生懸命選挙をしているのに、まだ世界の3分の2はまだまだイエス・キリストを信じていないんです。でイエス・キリストはまだプロテスタントいろんな宗教の名前でいろんな名を持って祭美たち、オカルトたちのその人たちもイエス・キリストの名を読んでいるので、イエス・キリストの名を読んでいる人々を全部計算しても 33% 以上超えないということですね。で私は大きなプロジェクトを計画しました。2030年まで、これから25年間この地球上の3分の2となる3分の2にあたるクリスチャンノンクリスチャンたちに福音を伝
伝える機会をチャンスを持ちたいと私たちは計画しました。それを奇跡的なプロジェクトだと私は思っています。で、韓国宣教協会が神様に出したのは2匹の魚と5つのパンの、宣教協会が出した2匹のパンと5つのパンあるんですね。5つのパンのそれを神様に差し出しましたが、韓国が力があって世界宣教しましたか？実際にそうではないんです。私たちは私たちはアメリカに韓国に宣教師たちを使わせたことが私たちは分かります。今も韓国がその奇跡を起こしていたんですね。で、ランキド先生が1回ハ先生が韓国のランキド先生がハ先生にこう言ったそうです。韓国はすごいよと、宣教師いっぱい送ってるからねって。そう言ったらハ先生はアメリカはもっと教会が多いし信徒と多いじゃないですかって。そう言ったら韓国はそうではないと。私にとってそれは新しい心の奇跡的な体験でした。韓国が多くの宣教師を送ったということ、ここで終わったのではなく、2匹の魚と5つのパンが世界宣教に適用されるためには、私は15年間一生懸命走ってきて3万人ぐらいが今宣教師として発見されていますね。私たちは2万名くらい10万送ろうとしています。そのために今頑張っています。多くの人々が批判的にあざけたりけなしたりします。そのような中で韓国の教会が持っている世界宣教に対するジレンマの中で私は2030年を見ています。もう一度皆様の前で今まで宣教地で神様が行ってくださった見せてくださった多くの奇跡を考えながら、私ももう一度この2匹の魚と5つのパンの奇跡をもう一度見たいです。私はチーム総長を務めた時、1年に経ってからいろんなところでキャンパス、小さなオフィスでそれが始まったんですけど、また女性の教会、女性宣教団体の働くところ、またいろんな小さな団体でまだ小さなマンションの一室を借りて私たちはこの宣教会を始めたんですね。そして私たちはそれからそのマンション一室だったからもっとちょっと広いところが必要だと祈っていたら、ある5階建てのビルを私たち祈っていたら、その5階建てが紹介されました。5階のビルがで、その小さなマンションを売ってそこにプラス3億ぐらい出したらそのビルが買えそうな感じだったんですね。それで最終的にそれを決めようとするとき、これを買いましょうとしたんですね。しかしそのように買うつもりであった結論を出してあったんですけど、事務総長である私の気持ちが重かったんです。そしてそのマンションを売りに出してまた契約金払うのはそんなに難しくなかったから簡単だったんですけど、5ヶ月以内に中途金も払って今契約して2ヶ月半で中途金を払わなければなりませんでした。で、そこ5ヶ月以内に全部払ったらよかったんですね。ですから短い期間の間にその当時、そのお金はちょっと重荷だったんですね、準備するのは。
て、 전혀 그렇게 소식이 없었습니다. お金を用意しようと思ったんですけど、あんまり何も返事がなかったんですね。 오병이어의 音沙汰がなかったです。 だから5つのパンと2匹の魚の話を分かち合いながら 구입하기로 했는데 新しくビルを買おうとしてるんですけど、もう今お金に関して話をしてあるんだけど何の音沙汰がないと。ですから、 このように献金が誰かできるかなとかいろんな話を交わしました。そしたらどれぐらいがあったらいいかなとか、でも何の話もなんか進まなかったんですね。で無理だなと。 で1000万の 500万円を私が約束しますっていう9人の幹事たちがそのようなお互いにお金を助け合う出し合うという話が出て、 とりあえず1000万が用意されました。つまり私が半分を出す、あと残りをみんなが担う、出し合うということで1000万が準備できて中等金を払おうと。でこのような奇跡があったんですね。でまだある先生がこの建物を買うには、ビルを買うには3億が必要なんでしょう。 そういったら1000万円の2匹の魚と5つのパンの奇跡、その献金を捧げたという話を聞いて、私はちょっと感動を覚えました。で私もだから感動を覚えて私も参加したいですって言って5000万円を私が出しますって言ったんですね。そうしたらそしてあなたと私が7000万円を出しましょうとか、そのようにして、またそのように3人の方が2億2000万円を出してくださったんですね。それで私たちがまだ集めますっていう話とか、全部そのようにして3億全部集まったわけではなかったです。選挙団体にもこう話をしまして、でとりあえずある団体で500万円をくださいました。そしてまだテープをカットするときは選挙団体を代表してそれをすることにテープカットすることになって、とりあえず3億が集まって、その建物高階建てのビルを内部修理をするようにしました。で神様がことごとく満たしていくことを、必要を満たしていくことを私は見ました。これ本当に奇跡だなと私は思ったんですね。皆様ある建物を建てるとか購入して修理をするというのは簡単なことではないんですね。皆様そのお金が急遽氷のお金が必要になったり、いろいろな大胆に忙しいと言ったらお金が急に必要と言ったりすると、なんかその建物をある方がまだ買ってくださったんですね。それをでそのお金、その建物をまだ壊して新しく再建築したと思うんですけど、私は本当に簡単なことではなかったんですけど、神様はその苦しい状況の中でも神様が確かに働いてくださったということを体験しました。世界選挙について皆様はどのような奇跡を願われますか？私は絶望的な時、私が絶望的な時、絶望を感じる時、皆様はどうなんでしょうか？で私たちは小さな決断が必要です。イエス・キリストの憐れみとともに私たちが共に働いて実が十分に実れるように私たちはその可能性を見出したいんですね。韓国の教会は韓国の社会的な危機、多くの危機の中で危機を解決されていくような問題がありました。私は韓国の貧しさの問題を解決する
るために経済格差になりました。不均等なそのバランス取れてないことについても私は教えて学びました。そして1日も11時間半働く人々を私は見ましたね。私はその電子部分の技術もなかったし、ですけど私はその貿易に関わりながらまた教育、韓国の経済のために命を捧げました。命を燃やしました。で、イエス・キリストの十字架の実証の名をもって全世界にこの福音を伝える宣教に神様がじっとすることがないでしょう。神様は皆様が共に関わることを皆様を待っておられます。神様は今もなお皆様の生活において小さな奇跡、たくさんの奇跡を起こしたいと 見させたいと主は願っておられます。韓国の教会も今大変苦しい状況なんです。しかしここで皆様挫折しますか？そうではないんです。皆様個人や皆様の家庭や韓国の教会、まだ世界選挙に対しても私たちはここでとどまるわけにはいかないですね。これから10年、2030年までこの10年という年月は山も川も全部変わるような年月でしょう。もう一度私はこの10年間走っていきたいと思います。お塗り教会は主が来られる、再び来られる日まで宣教で走り抜く、そのような教会になると思います。多くの私たちの教会以外にも他の多くの宣教師たちをも助けている教会なんですね。本当に難しい教会です。しかし私たちはもっともっと立ち上がっていくべきだと思います。愛する皆様、2匹の魚と5つのパンの奇跡はベスセダで起こったばかりではなく、今日今日も起こる奇跡なんです。新しいバージョンとして新しいバージョンで皆様の中に雇るでしょう、この奇跡が。この時間神戸を垂れて共に祈りましょう。天皇お父様、私の小さな5つのパンと2匹の魚を通して世界選挙が成し遂げられ、多くの人々が世界選挙に対して難しい状況だと報告書を出しています。どうか私の祈りと私の物質と私の時間を世界選挙のために差し出したいと願います。どうかあなたが奇跡を表してください。우리 한정국 선교사님을 통하여 ハンジョング宣教師を通してくださった御言葉通り、2匹の魚と5つのパンの奇跡は今日も起こります。主は私たちの祈りに応えたいと願っておられます。一番最初に私たちが祈りたいことは、今日の御言葉に続いて私たちはみんなピリポのように計算をします。それで計算して損をするか得をするかを考える私たちです。しかし私たちに小さなからし種ほどの信仰があれば、アンデレのように5つのパンと2匹の魚の奇跡を起こせます。賛美があるでしょう。主により頼みます。主は私がここによります。私を使わせてくださいという賛美がありますよね。その時私が主に捧げられますような時間となりますように祈りましょう。天のお父様、感謝と賛美を御前に捧げます。2匹の魚と5つのパンの奇跡が私たちの手の中で起こりますように、計算的ではなく、また本当に200デナリの計算機を打つのではなく、私のそ
ょう。5つのパンと本当に2匹の魚を主に捧げ出し、みんなが食べられるその真理と原則を知ることができますように。私たちが多くの人々が、主よ、私がここにおります。私を使わせてください。私も主の奇跡を宣言したいと、また経験したいと宣言しています。神様、あなたの恵みに預かりたいと願います。行くか使わすか、主よ、そのような宣教の心を私たちに植えてください。私たちがその主よ、その奇跡を体験できるようにしてください。神様のその御働きに私たちをも加わるようにしてください。天のお父様、神様が仰せになった通り、イエス・キリストのその皆の力、十字架の力の恵みに預からせてください。宣教の本質をまだまだ悟ることができるようにしてください。そして私たちがその私たちに潜めているその奇跡を体験できるようにしてください。 다시 한번 기도할 때에 まだ祈っていきましょう。 세계 선교를 世 위한 界宣教 기도를 のために祈りをします。 우리 私 선교사님들 たち宣教師たちが 배에서 海外 수고하시고 で 전방에서 苦労 일어난 をされていま 선교사님들 す。 그의 가정들과 その家 그의 庭と 사역들을 そ 주님께서 の働き 축복하여 を主が祝 주시옵시고 福してくださいます 주님께서 ように。 보내신 主が 인도네시아와 使わせてくださったインドネシアとスリランカ、まだ 몽골과 モンゴル、 러시아와 ロシ 전 세계에 ア、 나가 있는 全 우리 世界の 선교사님들 国々に使わされた宣教師たちに平安をくださり、神様の道からを注いでください。また、オヌル教会を通して使わされた800人の宣教師たちに力となるように、オヌル教会が力となるようにしてください。オヌル教会をまたその宣教師たちを通して御言葉が宣言、福音が伝わりますように祈っていきましょう。天のお父様、感謝します。今日は宣教師たちのために祈ります。彼らに触れてください。彼らからその宣教師たちから2匹の魚と5つのパンの奇跡が起こりますように、信仰を持って宣教できるようにしてください。御言葉に聞き従える宣教師たちとなりますように、主を助けてください。それによってその子供たちが祝福に預かりますように、神の国が彼らに望み、豊かに望みますように、主よ、その顔から光り輝きますように、まだ行くところでイエス・キリストの奇跡を表すこと、イエス・キリストの足跡を表すことを示してください。まだ奇跡が起こりますように、まだすべての癌が取り去られ、癌が癒され、病が癒されますように、神様の道からがその宣教師たちと共に働いてください。祝福に祝福を増し加えてくださり、神様が来られるその日まで信仰の地境を広めていかせてください。ただ最後に祈りますことは、90日の奇跡総天祈祷会を通して私たち信徒一人一人が全ての領域でイエス様に出会いますように祈ります。ただ主の力によって私たちの祈りが答えられ、また一生の間一番切なる祈りが答えられますように、また家庭においても望みの福音が回復されますように、救いがもたらされますように、夫婦の間意思疎通があり、また会話がつながってき、また病が癒され、望みを抱くことができますように、またお互いに使い合うことができますように、そして主の使命を全うする担う家庭となるようにしてください。また子どもたちがお互いに笑顔を持ってお互いに手を取り合って神様のビジョンと神様の夢を見る家庭となるように、その家族を祝福してください。子どもたちがまた祝福された人々と出会えますように、素晴らしい友達にまた出会わせてください。信仰者たちと手を取り合うことができるようにしてください。神様が経済的に苦しんでいる一人一人に主が共に
てくださり、 하나님 ま 꿈을 た 꿈을 이뤘습니다. その夢、望みを失い、夢を失った人々が御言葉の約束を握ることができますように、また再び立ち上がって神様の道からと神様の皆によってまだ全く道を歩むことができるように、立ち上がれるように、起き上がれるように助けてください。 치유를 허락하여 神様が完全な癒しを体験させてください。安心してください。慰めてください。主の道からを体験させてください。この国の経済、社会、教育、文化、法の上に主を共にいてくださり、正直な偽りのない国とならせてください。 また 創造の秩序が回復される国としてください。そのために祈りたいと願います。共に祈りましょう。聖なる天皇と様、光なる主イエスキリストの皆をめでたいます。世の暗闇に主が光を照らしてください。この世の光として来られたイエス様がその身体なる教会を立ててくださり、また全世界を照らす光となってくださいました。この時代の教会が霊的力を回復できるようにしてください。イエスキリストの福音、イエスキリストの福音を述べ伝える力を回復させてください。神様とまた神様と深い交わりができる教会にしてください。これから正直な霊、主の霊を私たちに与えてください。偽りの霊、闇の霊が取り去られ、怒りの道を歩むことができるようにしてください。天皇と様、あなた方は選ばれた種族、王である祭司で、私の民、私の選ばれた私の民と主は言われました。それを覚え、それを思い起こすことができるようにしてください。私の家庭を主よ見てに委ねます。各家庭に愛が満ち溢れますように、すべてのすべてのところに主よ回復をもたらしてください。子供たちに誠の恵みをもたらせてくださり、主よ用いてください。またコロナによってまだ職を失い、また治療がためになっているその一人一人の祈りを主よ聞いてください。彼らの祈りが地に落ちることがないようにしてください。神様が慰めてください。回復させてください。起こしてください。まだ再び立ち上がる恵みに預からせてください。信仰の目を持って主を見上げることができますように、福音の望みをしっかり握ることができるようにしてください。神様の統治のもとで生きていけるようにしてください。主よ、政治と経済も社会も文化も全ての法の上にも主よ、あなたの創造の秩序が回復され、あなたの道からが表され、神の国が来ますように。 하나님 아버지 天皇と様、 예배드림이 기쁩니다. 礼拝を捧げると嬉しいで 우리가 す。 구할 때 찾을 때 本当に私を求めるとき、叩くとき、探すとき、 응답하여 主は 주시고 答えてくださり、 하나님의 손길로 神様の御手を持って触れてくださ 우리 り、 성도들의 기도를 私たちの一人一人の祈りを主よ、どうぞ受け止めてください。 기도의 향기가 信徒たちの 주님께서 祈りの香りが、 응답하여 주셨고 その祈りの香りを主が嗅ぎ答えてください。 선포하는 生きておられるその主を宣言するように祝福してください。 예수님 이름으로 イエス・キリストの皆でお祈りします。 다 같이 일어나서 共に立ち上がって、 귀한 것 찬양 私たちにとって一番最高の大切なものを賛美してまいりましょう。私にとって一番大切なことはイエスを知ること。金よりさらに高価なのはイエスを知ること。この世の知識より価値あるものはイエスを知ること。私
私にとって一番大切なことはイエスを知ること。イエスの皆尊きその皆イエスの皆力あるその皆イエスの皆尊きその皆イエスの皆力あるその皆이제는 그리스도 예수의 은혜와 キリストイエスの恵みと父なる神様の限りない愛と聖霊なる神様の導きと望みと福音を成就させてくださる道からその働き守りが信徒たちの上に国と民の上に宣教師と宣教師たちの家族の上に北朝鮮の上に共にありますように切に切に祝福します。